優勝を決めました。今どんな思いですか？いや、もう本当にずっと優勝を逃し続けてきたんで、まあ、この仲間と一緒にこの大観衆の中で優勝できたというのはすごく嬉しいです。今お言葉にもありましたが、悔しい思いをしてきたここまでの道のり、振り返っていかがですか？そうですね、本当にあと1勝というところで優勝を逃し続けてきて、まあ、これまでもファンの皆さんの期待をずっと裏切り続けてきたので、まあ、何としても今季は自分が主将としてチームを引っ張って優勝に導きたいと思った中でスタートした新チームで、とにかくもう結果を求めて、もう練習をとにかく積んでここまで来たので、本当に努力の甲斐があったと思います。そんな中で、今日はヒット19本という打線でしたけれども、どんなところが打線としてはうまくいきましたか？まあ、チームとして相手投手をしっかりと研究して、もうとにかく小宮山監督、金森助監督の指導のもと、コンパクトに、間を抜いていくような強い打球を意識した打撃練習をずっと早慶戦まで行ってきたので、その成果が出たと思います。そしてキャッチャーとしても投手陣をリードしてきました。ご自身のパフォーマンスはいかがでしたか？まあ、自分は頭を使ってサイン出すのが仕事なんで、もうそれに応えてくれたピッチャー陣がいたからこその結果だと思ってますんで、ピッチャー陣には本当に感謝したいと思います。そしてこの大声援の中での試合でした。いかがでしたか？やっぱり早稲田を一番感じられるのが早慶戦だと思いますし、その中で皆さんと一緒に優勝できたっていうのは本当に自分の人生の中でもすごい大きな財産になったと思います。ありがとうございました。また1週間後から試合が始まります。どんなチームで戦っていきたいですか？まあ、早稲田は六大学の代表として全日本選手権に出場するので、やっぱり恥ずかしいプレーはできないですし、まあ、早稲田は六大学の優勝、それから日本一を目指している集団なので、まあ、一つその権利を得たので2015年の優勝以来の優勝を勝ち取れるように、もう一回チームで全員で一戦一戦敵に向かって全力でぶつかっていきたいと思います。本当におめでとうございます。ありがとうございました。